ございます。こちらの駅は丸太町駅。丸太町駅。今日は京都に日帰り旅です。お茶と美味しいものを巡っていきたいと思います。はい。で、最初にこの駅近くの茶寮鉄心という朝ごはん屋さんに行きます。はい。丸太町駅から徒歩2分到着ですか？到着です。ちょっと贅沢朝ごはんです。まあお昼食べないからね。鴨そば、ととろろの御膳、いただきます。はい。茶寮鉄心さんでご飯食べてきました。いや、美味しかった。鴨南蛮ととろろのご飯食べたんですけど、ボリューム満点でお腹いっぱいになりました。今11時。この近くの茶菓子屋さんに2軒ぐらい回りたいと思います。で、今日はなんか紅葉がね、ちょうど京都ど真ん中らしいんですよ。らしいね。そう今回私たちはお茶とさ、美味しいもの食べにしか来てなかったんだけど、なんか今紅葉がすごい綺麗ですよってお店の方に教えていただいたので、後で南禅寺付近の紅葉を見に行けたらと思います。亀屋友長の三色小炉 100g 買いました。深の不満重買いました。笹の葉に入ってるみたい。こういうちょっとなんかトトロのお土産みたいな包み紙に入ってるんですけど、これなんか予約制だったんだけど、今出せるもので出してくれて無事買わせていただきました。あ、じゃあ本来買えなかったってこと？はい、なんか例外ということ特別対応していただきました。はい、ありがとうございます。予約必須らしいので、あ、そうなんだ。ぜひ予約してから買いに来てください。だから今日みたいになんかある時は売ってくれることもあるらしい。Google マップでそう書いてありました。不満重5個入り1300円です。丸太町から地下鉄乗り継いで五条駅に来ました。今からずっと行きたかった池半分室っていうお茶屋さんに行きます。鴨川沿いにあるんですけど、雰囲気のあるお茶屋さんに行ってお茶を飲みたいと思います。この池半分室で私茶器とかオンラインで買ったことある。あ、そうなんだ。ノーティーノーライフって書いてある茶杯は池半分室で買いました。お茶を楽しみましょう。はい。もうすぐ着きます。すごい今紅葉本当にシーズンだからすごい綺麗なんだけど。宝寿司もベストタイミングだ。ほら見て紅葉。こっちだこっち。こっち？これが鴨川？鴨川。景色最高じゃん。
茶の時間の良さが分かるようになったのって大人になって一番嬉しいことの一つかも。台湾人のお茶に詳しいお茶に言ってた、こう日常の中にいかにお茶を入れるか、姿勢を正し、呼吸を整えて香りを楽しみ、ふっと一息つくと。いや、この鉄板が美味しい。黒糖みたいなさ、甘み感じるね。静岡で作られてるんだね。なんか台湾の鉄板のも美味しいんだけど、より繊細というか。このね、シャガシは台湾スイーツ。くるみと夏目の実が美味しい。で、さて私から2煎目を入れて差し上げました。本当にとっても苦手なんです。2煎目色全然違うよ。美味しい。茶葉へ香りの残り方がすごいよね。美味しかった。池半さんでお茶飲んで、鉄観音がすごく美味しかったから、10g 分買いました。これで3回ぐらいお茶飲めるそうです。はい。開花堂。なるほど。こちらを買いました。茶筒の 100g の細長いやつでこうなるんだって。すごいね。すごい。未来ってミクって入れてもらいました。茶筒ゲットです。すごいお店だったね。そう150周年だって創業、で、茶筒と茶さじを購入しました。あ、いい買い物しました。よかったね、はい、これで美味しいお茶入れたいと思います。はい、はい、さあ南禅寺の近くまでやってまいりました。紅葉が綺麗だよということなので、ちらりと紅葉を見たいと思います。あ、もうすでに綺麗なもみじが綺麗。ここから南禅寺まで500メーターぐらいだそうです。まあちょっと行ってみようか。はい。ね、奥の見て山々っていうの、ところどころ染まってて、秋って感じ。もう12月だけど。確かにね。まだ秋って感じだね。素敵。すごい綺麗。白っていうね和菓子屋さんでおはぎがすごい美味しいって言ってきたんだけど、もう売り切れちゃいました。今が平日の3時半、はい、ほとんどのお菓子が売り切れちゃった、はい、残念。他の店も行ってみたいと思います。はい、高島屋に向かってます。はい、和菓子の売り切れを経てデパ地下で買って帰るという力技をしたいと思います。はい、じゃあ行こう。すごいいろんな京都のお菓子がいっぱいあったね。種屋っていうところで高島屋京都限定の栗まんじゅうとか、あと他にもいろいろ、あとは美味しそうとか言っていっぱい買ったところがセンタロで、東京でも買えたね。でそこでいろいろ買いました。最後お茶を買って、あとは夜ご飯食べて帰りましょう。はい、行きましょう。日帰りでも楽しめるもんだね。
ね。朝昼ご飯食べてお茶飲んで和菓子も買いに行って、で今からまたお茶屋さん行って最後夜ご飯。お茶を趣味にするっていいね。なんかこうなんか旅をさ、ゆっくりにしてくれるよね。あ、そうだよね。なんか休憩みたいな挟まれるもんね。悪くないね。確かに。こんにちは。本当ですね。はい、すごい爽やかでめちゃくちゃ人気があるのがこう山茶はもう完全なんていうんですかね、ワイルドな甘いり茶のさっきなんかスペシャルなんだけど山茶ですね。はい。ゲット。すごいね、いっぱいあるね。ね。セブンティープラスっていうお茶屋さんで釜入りのお茶と煎茶買いました。どちらも 20g でお試しぐらいのサイズの。京都楽しい。お茶好きになったらさ京都より楽しくなった。そうだろうね。カジュアルなすき焼き屋さんに来ました。ロースのすき焼きのセットを頼みました。いただきます。うまい。めっちゃ美味しい。こんばんは。2日前かな、火曜日に弾丸で京都に日帰り旅行に行ってきて、お茶を飲んだり美味しいものを食べたり紅葉を見に行ったりして楽しい一日を過ごしました。その京都日帰り旅でお菓子とかお茶とか買ってきたのでご紹介していきたいと思います。なので見えやすいようにこの価格にさせていただきました。よろしくお願いします。いや京都楽しかったですね。本当に前からね動画を見てる方は知ってると思うんですけど、私お茶を入れたりねお菓子作ったりするの好きだと思うんですが、今年和菓子をね作り始めたりとか、ここら辺に映ってるかなと思うんですけど、茶器を集めて一人お茶会みたいなのをやってて、そこからもう本当に和菓子への探求心と美味しいお茶を飲みたい、美味しい茶葉を買いたいとか、そういう欲求がねふつふつと湧いてきて、本格的にね寒くなる前に京都にちょっと一回行きたいなと思って、でスケジュール的に1泊とかするスケジュールの確保ができなかったので、日帰りでもいいから行きたいと思って突然彼を京都旅行に誘い行ってきました。もう行きたいお店がいくつもあって、今回の旅でね行けなかったティーサロンもあるし、あとは和菓子屋さんもねまだまだ行けてないとこたくさんあるので、もう今度は一人でもね行っちゃおうかなっていうぐらい楽しかったんですけど、このお茶っていうのはもう完全に私の趣味になりつつありますね。今までね趣味何ですかみたいな質問
もらった時に、私の趣味ってなんだろうみたいな、なんか好きなものはいっぱいあるけど日常的に楽しみでやってることって少ないなと思って、この一人お茶会っていう、ちょっとした息抜きの時間を設けてから生活の質が上がったと言いますか、本当にねオンオフをつけれるようになったんです。日常の中で本当に忙しくてバタバタしてる時でもちょっとしたね和菓子を作ったりまたは買ってきたりして、それに合わせたお茶を選んで1人分のねお茶を入れてぼーっとするというか、その時考えてるものをより深く考えたりとか、そういう時間を作ることで本当に気分転換になって、これは趣味だと思いましたね。私陶芸教室にも通ってて、ちょっと前までは自分って作りたいものないなって思ってちょっと落ち込んでたんですけど、一人お茶会っていうのを趣味にした途端、作りたいものがもう本当に増えて、茶則とか茶会とか茶杯とか、最終的には茶風急須を作りたいなんて、そんな夢もできました。この一人お茶会という趣味から創作の意欲ができたりとか、あとは行きたいところも増えたっていうね、本当に今自分の中で一番熱いものですね、お茶っていうのは。ということで京都に行ってきて、インスタグラムで今までねチェックしてて行きたかった場所に訪れて買ってきたものっていうのをご紹介していきたいと思います。まずこちら、亀屋友長の三色鐘炉ですね。はい、かわいい、小さい。この亀屋友長は1934年創業の老舗の和菓子屋さんなんですけれども、特にこの鐘炉が有名なお店です。で、亀屋友長さんの小丸鐘炉、いろんな種類のものが売ってて、私はねちょっとインスタグラムとかでちらりと見かけたこの三色鐘炉が見た目がすごく可愛くて食べてみたいなと思ったので買いました。これはね、こしあん、白あん、色あんの3種のあんに糖蜜衣をまとわせた一品。はい、こちら三色鐘炉、この簡易的な袋の中に 100g 分入って600円ぐらいでしたね。で、2週間ぐらい日持ちするので、お茶のお供に少しずつ食べていけるのがすごくね魅力的だなと思います。あとは京都高島屋の地下のお菓子コーナーで種屋というお菓子屋さんでいくつか買ったものです。まずはこちら、京都高島屋限定のものですね。この箱に入っているのは個包装されたおまんじゅう。これが種屋京まんじゅう、香ばしいほうじ茶の使ったおまんじゅうだそうです。ほうじ茶の香りほのかな生地にこしあんを包み天焼きで仕上げた種屋京まんじゅう。これもね1週間ぐらい日持ちするので、毎日1つずつねお茶のお供として楽しみに食べてもいいし、この4個入りの小さなボックスなので京都のお土産にもすごくいいなと思います。あと種屋ではこちら芋ようかんも買いました。こんななんかゼリーみたいな感じの入れ物に入った芋ようかん、こうすくって食べるみたいなんですけど、これがね店舗の見本みたいなの見たらすごく美味しそうだったので買ってみました。あとはこちら、こんな感じのねちょっとおしゃれなカンカンの中に入ってるのはこちらお干菓子ですね。いろんな種類のお干菓子が入ってます。こういう感じでねちょっと和紙に包まれてるものだったりとか、宝石みたいに美しいお干菓子、あとはこの下の方に小さなお干菓子がいくつか入ってます。あと種屋でもう一つこちら、ぜんざいも買っちゃいました。無類のねあんこ好きのうちの人と一緒に食べようかなと思って買ったんですけど、はい、こういう感じで間にねお餅が入ってるんですけど、温めてお餅入れるだけで美味しいぜんざいが食べれるというやつですね。これはもう年末年始のおやつとして2人でね食べたいと思います。あとは仙太郎で栗どら焼きを買ったりとか、お茶を飲んだ池半分室で鉄観音買いました。これがすっごく美味しかったんですよ。静岡で作られてる鉄観音なんですけど、黒糖みたいな優しい甘みを感じられる、そして香り高い鉄観音。じゃあ 10g ですね。3回ぐらい飲めます。あとはセブンティープラスというお茶屋さんで釜入り茶買いました。あとは滋賀の煎茶も買いました。どちらも 20g 分ですね。お試しで飲めるぐらいの量を買いました。後ろにね産地と入れ方書いてあります。あとは大本命、茶筒ですね。こちら開花堂さんの茶筒を買いました。京都の開花堂は明治8年創業の日本で一番古い歴史を持つ手作り茶筒の老舗です。
銅と真鍮、ブリキだったかな、3種類の茶筒の中から自分の使用用途に合わせて大きさだったりとか選べるんですけど、私は 100g の真鍮の茶筒を買いました。すっごく美しくないですかこれ。はい、こういう感じです。お店の方曰く毎日毎日ね使って触れていくことで時を追うごとに色合いが変化して味が出てきますよということで、新品の状態から真鍮だと約1ヶ月ぐらいでこの茶筒に変化が現れるそうです。でこの開花堂の茶筒は100年以上前から同じ工程同じ作り方で一つ一つ手作りされているそうで、高い気密性を誇り食材などを湿気から守りながら保存することができるそうです。お茶だけじゃなくってコーヒー豆用のものがあったりとか、あとはパスタを入れるような大きさのものもあったりとかして、もう用途ごとにねもう全部買いたかったんですけど、これ一つ一つ手作りということね、高価なものなのでまずは一つこの茶筒から始めていって時間をかけてこの開花堂さんの茶筒を集めていけたらいいななんて思っています。でこの茶筒とともに茶さじも買いました。そしてここにミクって名前を入れていただきました。これが本当スペシャルですよね。その場ですぐにね名前彫ってくれるんですけど、この名前が入るだけで本当に愛着が湧くというか、大事に使っていきたいなって思いますよね。印のところには今年150周年記念ということでいつもと違う印が入っているそうです。そこもスペシャルで本当に気に入ってます。これをこのね蓋のところに入るらしいのでこれ入れて、はい、こんな感じで保存することができます。最高です。これでお茶の時間がより楽しくなりそうです。よし、始まりました。最近ドラジオ第49回、今週もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。このラジオは私がこのお家にアトリエを持って私たち夫婦が半別居生活になったということで、私たち夫婦の今をお届けするそんなラジオになっています。もう来週50回ということであっという間ですね。あっという間ですね。もう年末だねって話しながら今日このアトリエに来たね、一緒に。そうね、今日から急に気温が下がってね、冬だねっつって、そうもう12月、気づいたら12月になっちゃって、あとクリスマスまで3週間後の今日クリスマスだよ。こんな感じで年末感を漂わせながらラジオを始めていきたいと思います。まずは先週クリスマスリースが無事全て完売いたしましたと。購入してくださった皆さん本当にありがとうございました。でやっぱりね、最初のさ先行販売の時に、
サーバーがねちょっとエラーになっちゃって、でそれでこういろいろ対策とか練ってみたんだけど、やっぱり数十件とか。そうね、こちらが販売できる数以上の注文を受けてしまって、一度変えたっていう方にもこちらからキャンセルになりますっていうメールを送りさせていただいたっていう感じですかね。はい、すいませんでした。本当にね、変えたって嬉しい、なんかワクワクってした後にキャンセルのメール来るって本当にさショックだと思うし、まあ来年はねそういうことがないように。そうね、今年はなんか自分がどれぐらい作れるのかとかが分からなかったから、やっぱ抽選っていうのも取れなかったし。そうね、結局スケジュールの問題でね、抽選の方がまあ確実ではあったんですけど、作る期間が後ろ倒しになっちゃったせいで、そこからじゃあ抽選をして、抽選のまず期間がねあって1週間取りたいけど、3日だったのか、だとしてもそこから当選を選ぶ、それはすぐできるけど、そこから当選連絡をして、そこからじゃあすぐ連絡くださいっていうのもあれだから、じゃあまた3日とか、でその後にじゃあ入金を3日待ちますとか、ってなるともうお届けが12月中旬とかになっちゃうから。そうだね、飾れる期間が短くなってしまうっていうことで、できる限りね12月入ってすぐに飾れるようにっていうスケジュールでやらせていただきました。今回の反省を生かして来年もしリース作ることがあれば、皆さんが気持ちよく買い物できるように頑張ってまいりますので、どうぞよろしくお願いします。なんか一ついいコメントがあって、一つはキット販売をしてほしいですと、あなたのインスタに来てたね。でそこで例えばオンラインで一緒に作ったりとか、一緒に作ろうみたいなね。でもしかしたら本当ねそれもまた数限られると思うけど、リアルイベントみたいな感じでワークショップみたいな、ワークショップできたりとかで、買えなかったけどっていう人はでも来年もクリスマスはやってきますから。すごい温かいね。そうなので、ちょっとね今回買えなかった方にもまた来年もやってくるということで、ぜひ楽しみにお待ちいただければなと思います。本当にありがとうございました。ありがとうございました。でそれで私たちリース作りも終わって日常が戻ってきて、今週は京都に行ってきました。日帰りで、楽しかったね。いやよかったね。なんか京都のインバウンドがちょっと減っているということで行ったわけなんですが、結果としてどうでしたか？全然いましたねでも平日も相まってかな、結構ゆったり過ごせた。あとは清水とかさ、もうザ観光地ですみたいなところに行かなければ、そんななんていうかもうお祭り状態みたいなさ、感じはなかったよね。いやちょっとお茶がさ好きになってからの京都はちょっと楽しくてしょうがない、行きたいお店がいっぱい。京都をもうまた再開拓したいっていうか、今まであんまり目的なく京都に行ってたっていうか、大体旅行ってさ、特段テーマを決めずに行くこと多いじゃん、でも今回はお茶を飲みたい、お茶っ葉買いたい、茶筒買いたいみたいなのがあったから、すっごい楽しくて、テーマを持って旅行するのはすごいいいことかもね。すっごく楽しかったです。まだ行けてないお茶屋さんとかあるから、あとその作家さんの展示会とかも結構京都でやったりするの、茶器とか、それも一人でもちょっと行っちゃおうかなっていうぐらい楽しみましたね。では今週もこよとりさんからのお手紙読んでいきたいと思います。まず1通目、この方はこよとりネームなどありません。ミックさん、先生、こんにちは。こんにちは。ミックさんと先生に聞きたいことがあります。先日死んでないけど走馬灯という本を読みました。人の走馬灯って見られることないし聞くこともない。自分の走馬灯すら何を見られるかわからないけど、もし出てくるとしたら自分の走馬灯って何だろうなと、今までの人生を振り返り考えた瞬間でした。ミックさんと先生にとっての、現段階の走馬灯って何だと思いますか？人生のハイライト聞きたいです。ということです。面白。走馬灯ってことはいい思い出も悪い思い出も印象が強いものってこと？そうじゃん。走馬灯見てきたよっていう人出会ったことないから分かんないじゃん命尽きるまでのさ、朦朧としてる時に今までの人生を振り返ると言われているよね、人は。でそれが走馬灯っていうでしょ、だから良くても悪くても何でもいいんじゃないかな、いいことばかりじゃない気するけどね、走馬灯って。
脳の記憶にうんなぜかこびりついてるシーンってことだよね。多分そうだよね、うん、ある走馬灯。どんなんがあるかな。なんか子供の時の記憶もさ、なぜかこれだけはめっちゃ覚えてるみたいなのあるくない？ある。ちょっと言ってみて。それが絶対走馬灯だよ。本当に？だってそれ以外のこと思い出せなくない？しょうもない。私もしょうもないよね。大丈夫。言ってみて。うち実家の裏にさ川があってさ、うんそこでちっちゃい時網でね、うん川エビを取ってた。うん取って遊んでた。うんその時に川に落ちてうん溺れてるところをうん親に引きずり上げられて、うん。なんか親戚いっぱいいる中でシャワー浴びたっていう。あ、子供だからですよ。危なかったいやだからそね。の親戚の子たちと遊んでて、俺落ちて、あ、みんな呼びに行ってくれた。そうそう呼びに行ってくれて、わかる。川の記憶ってさ、めっちゃ覚えてるよね。人生で最初に訪れたやっぱ死の恐怖っていうこんなことでもこれめっちゃ記憶に残ってる。わかる。うん何度でも思い出せるよね、うんそういうのって。あとはあとはそんな一個だけ終了？あとそれだけでしょ。いや走馬灯終了するわけないし。覚えてるのは授業参観の時に、うん自分で何かについて調べたものを発表するみたいなうんうん授業があって、うんでなんか発表に選ばれて、うんその時に当時サッカー部だった僕は好きだったロベルト・カルロスっていう選手、ブラジルの選手について調べて、ロベルト・カルロスは小柄なんだけどすごいフリーキックを蹴るっていうそういう選手で、でもその選手がインタビューででも世界一のフリーキッカーはデイビッド・ベッカムだっつって、うん僕は今サッカー部でフリーキックを蹴る選手じゃないけど、いつか蹴りたいみたいなうんうん話をしたら、多分保護者伝いに監督に話がいって、なんか次の日1回だけ蹴らせてくれみたいなのを覚えてる。ああね、うん、そう嬉しかった。嬉しかったから分かる。なんかすっごい褒められた記憶がある。なんかそうそんな話聞いたこともないからさ、走馬灯エピソード面白いね。あとはある？あとやっぱなんか恥ずかしいって記憶ってこれ結構なんか残ってるかも。うん社会人になって、うんなんかとある仕事の一環で沢登りに参加させられた。それが一緒になんか米兵上がりみたいなアメリカ人4人組と俺一緒にさせられて沢登りをしていくんやけど、もう彼らはさ、身体能力がさ、もう化け物やからさ、そのみんなが登る正規のルートじゃないところを登っていくわけ。そこをもう必死こいでついてってたわけ。だからなんかすっごい多分高さ 4,5 メーターあって川幅も多分5メーター以上あるような、結構激流のなんかちっちゃい滝みたいなところをみんなは回って端っこのところから登っていくんやけど、もうそいつらはさその滝の中にある岩を掴んで登っていくわけ。正規のルートはもう人がもう溢れ返ってて通れないわけ。でもし俺がそこで正規のルート行ったらもう追いつけないわけ、彼らに。だからもう行くしかないと思って行ったらもうとんでもない濁流で、もう到底俺の筋力じゃ登りきれないぐらい、でも後戻りもできない、落ちるにしても、下に岩があったらどうしようとか思うやん、もう動けなくなっちゃったやばい、どうすんの。でその時に、あまりに流れが強くて、俺のね、ズボンの中に、その流れ込んできて、水がね、もうトゥルンってズボンがパンツごとパンツごとで、やばいじゃん、そんな話聞いたことないでもうすっぽんぽんよ。で想像してみて、滝がありますそこのど真ん中に俺いますでみんなその滝を迂回して登るために行列ができてます、で米兵たちが先に登っていきます。みんなすごいみたいな、見るやん、で俺行くやん、中にお尻丸出しの男が助けてってやばい、そんな恥ずかしいことあんの。だけどそっからさジャンプでもして下に降りようもんなら、その今お尻しか見えてないジャンプはできないわけよ。そうだよね。見てんでしょ、下でみんな。みんな見てる。何人いたの？いやもう僕は100人ぐらいいたよ。でズボンを上げようにも、なんだ、もう流れてってないんだ。足で止まってないけど、上げ無理だよね。そう、しかも俺は当時ね、下になんていうの、
スパッツみたいなの入ってたの、うんうん、やけスパッツってさもうなかなか上げきれないわけよ。もう水濡れてるしさ、で足がもう上がんないわけ、ズボンで、だからもう絶対登れないやんどうしたのでその時にいやもうさすがにやばいズボン脱げましたって言って上の人にでロープ下ろしてもらってお尻出したまま後ろにそんなことあったの？っていう、人生で一番恥ずかしかったかも。一番恥ずかしいでそんな、その後みんなクスクス笑いじゃないの、あの人だよ。いやわかんない、もうそれどころじゃないよね。しかも上に上がってもさ、もうスパッツが水で濡れてさもう全然上がんないそんな恥ずかしいことないかも人生で、いやあれは恥ずかしかったね。いや恥ずかしいね。いやもう走馬灯ほぼそれなんじゃないもうそれで終わりよ多分、私にも話したことないねそれ。初撃だよ本当、すごい恥ずかしかったなきっと。めっちゃ恥ずかしかったよ。強く生きてんねあんた。面白い。走馬灯トークでこんな話で出てくると思わなかった。走馬灯ってさ、なんかもっといい思い出で終わりたいよね。そうだね、最後ちょっとなんかほっこり、現時点のなんか幸せエピみたいなない。だって今までだとすごい恥ずかしいって言って、確かにね、人生を終えることになるよ。オアシスのライブ行ったとか、それ系が思い出せたら最高だよね。そうだね、最後オアシスの曲でね、エンドしたら最高だね。花火パーンって上がって最高の幕引きだね。私そんなすごい面白いエピソードないんだけど、いいいいやろ別に。私も一番最初の走馬灯の出てきそうなのは、私も川、自分のおばあちゃんがやってた焼き鳥屋さんの奥にちっちゃい川とも言っていいのか水路みたいな、小川みたいな、そう小川みたいなの流れてて、いつもそこでザリガニ釣ってたのおじいちゃんと、それも私も4歳とか5歳よ。釣れたザリガニをまたなんか餌にして、やってたよね子供の時で。それで遊んでたの。そしたらおじいちゃんがなんか餌になりそうなものをもうちょっと取ってくるわみたいな、そのお店の中にあるイカとかさ、そういうの取ってくるねみたいに言って一瞬いなくなったの、そしたらその途端に大ヒットかかっちゃったの、でもう明らかザリガニじゃないのね、重すぎて。で小川までこう結構急な斜面になってて、急な斜面の中に小川だったの、だからもうどんどん引きずられてっちゃって、小川に落ちそうになって、でギリギリ落ちるってところで「おじいちゃん!」って言ったらおじいちゃんがバーって走ってきて、私ごとこうグッと釣り竿をこう引き上げてくれたら錦鯉釣れたの錦鯉釣れちゃって、めっちゃみんなに褒められるっていうすごいの釣ったねって、これはなんか宝くじ買いに行こうみたいな感じのすっごい褒められたのと、あと死の危険、溺れちゃうっていう危険かな。あとなんだろうな、ほんとしょうもないことしか思い出せないんだよな。あとはなんかちょっとプチ達成系みたいな、自分の知られざる能力に気づいた瞬間みたいなやつもすごい覚えてんだけど、中学1年生の時に全校生徒で男子と女子に分かれて 1000m 一気に走って誰が1位になるかみたいな決めますみたいなのあったのね。女子は女子だけ、男子は男子だけみたいな感じで一斉にスタートして誰が1位かみたいな、でも最初もみくちゃよ、もう芋洗い状態で、でも 1000m も走ってるとどんどんこう差がついてきて、で私も初めて長距離走るから人生で分かんないから一番後ろでこうタラタラ走ったのね。なんてどれぐらいのペースか分かんないから適当に走ったの、そしたらなんかあれ全然いけるぞって思って、全然もっと走れるって思ってどんどんこうスピード上げてったのね。そしたら1位の先輩抜いて私1位になったの一番速い3年生の先輩みたいな抜かして私が1位になっちゃって、突然なんか期待の新星現るみたいな脚光浴びて、でそっから私3年間その中学校の駅伝部みたいな、その冬になると開催される駅伝部みたいなやつの1位になったんで、お前は長距離の体だって言われて、確かにわ自分ってすごいのかもって人生で初めて思った瞬間だよね。全然すごくないのよ、その学校の中でそういうタイミングで1位になっただけなんだけど、あの時の私はすごいのかもって調子乗った瞬間
と何あるかな。いや恥ずかしいのそんなあなたほど面白い恥ずかしいのはないよな。でも高校生の時チアリーディング部で文化祭の時にさチア部ダンス踊るみたいなさ、出し物の一つであって、めっちゃみんなで頑張ってかっこいい曲作って、最初の一番の見せどころみたいな、全員でこうブリッジしてそっからこうやって起き上がるみたいな、それが最初のわーみたいな、そのかっこいいみたいな瞬間だねってめっちゃ練習して頑張ったのに、私それ失敗したの。一人だけぐしゃって潰れてあわたわたわたってやって、もう本当にねその団体芸みたいな、軍部みたいなやつを一人で崩して、本当恥ずかしかったね。走馬灯はやっぱ選べないよな、選べないね。逆に残したいやつとかCA の時に一般客室乗務員から専任客室乗務員になる時に、パイロットの仕事って一連の仕事っていうのを知っといた方が、専任の時にこうパイロットと連絡する時のタイミングとかつかみやすいからっていうことで、コックピットの補助席みたいなところで離陸から着陸までやるっていうのがあって、それ乗せてもらえるのよ。でその時に機内のこの小窓ではなくってこういう前面の窓から見る景色っていうのが本当にすごくって、もうなんだろう、富士山とかもさ、真上からさ、ものすごくよく見えたりとか、夜に乗ったらなんて言うんだろう、もう表現しづらいんだけど、街のね輝きっていうのが全然違うね。あの瞬間にね、この仕事についてよかったなって思った、景色ってなかなか見れないじゃん。いや面白いで、現時点での走馬灯を自分で作ると今まで聞いたことない面白いエピソードが出てくるっていう。多分実際はこんな見ないと思うよね。そうだよね。なんかもっと本当に覚えてないけど、みたいなやつが出てきそうな気がする。もっとちっちゃい子とか。じゃあもう一つ読みたいと思います、青森県在住20代男性、コウヨトリネームキリンさんからのお手紙です。ミクさん先生、こんにちは。こんにちは。妻20代熊本出身と毎週楽しく拝見しております。人生経験が豊富なお二人にご相談があります。私たち夫婦は青森で暮らし、共働きで2歳の娘を育てています。ただ問題があり、私が青森県内の会社であるのに対し、妻は全国転勤の会社で、どちらかが辞めない限りいつまでも青森にいられるわけではありません。現在の見通しだと、妻は3年後には東京に転勤となることが見込まれます。将来設計において仕事のやりがい、子供の人生、金銭面を天秤にかけて頭を悩ませていますが、なかなかスパッと答えが出ません。そこでお二人に、生きていく上で仕事とは何か、夫婦でお互いに好きな仕事をし続ける方法についてのお考えをお聞きしたいです。ちなみに僕らは同業他社に勤めており、4年前に仕事の場で出会ってから後先考えずにパッションだけでスピード婚に至った夫婦です。余談ですが、青森旅行を楽しんでいただけたようでとても嬉しいです。またいらしてくださいということです。ありがとうございます。どうなんですかね。お子さんがいるってことだからね、多分そこで一番なんか悩んでる感じもするし、そうだね。なんかそこはね、ちょっと俺らはあんまり考えれないから、そこは一旦置いといて、生きていく上での仕事とは何か、夫婦でお互いに好きな仕事をし続ける方法について考えを聞きたいということですよね。生きていく上で仕事とは何か、どう捉えてる？これよく聞かれるじゃん。私はもう仕事にさ、変な話、そんななんか重きを置いてないからさ、そのやりがいをさ求めたことがさあんまりないんだよね。でもなんかその仕事の概念というか、考え方はなんか年齢によってやっぱ変わっていってる感じはする。どうなんだろう。でもこの人が聞きたいのは、生きていく上で仕事とは何かだから、もうツールにしたいと思ってる。そうだね、生きていく上だったらね。その人生だったらまた違うのかも。ツールだよね。目的だった昔は、20代の時とかは稼ぎたいから、だし、そこに自分のアイデンティティを出そうとしてた。昔は仕事することで自己実現みたいな。それが苦しかったね。苦しいんだよね。わかるわ。自分を見出そうとするんだよね、仕事だけでさ。自分の願いを叶えたいことでやるんだけど、絶対うまくいかれない。わかる。俺その時にね、なんか年上の友達みたいな人に、
人の会社で偉くなろうとするなって、いやわかる、っていうことを言われたよね。でその時にギクってして、自分ができると思って、実際数字も残してるしみたいな気持ちで、俺のやりたいことをどう実現するかみたいなことに頑張るんやけど、これ絶対頭打ちくるし、そんなに頑張るやったらもう自分でやったらいいやんっていうところの踏ん切りをいつつけれるかみたいなのが20代だったから、わかるわかる。いかになんか自分が欠かせない人間になろうとしてるのか、でもそれは組織の中だと多くの場合煙たがられるだけなんだよね。そうなんだよ。そうやっぱ上層部は誰でも回る組織を作りたいわけ。いやそうなんだよ。こいつがいないと回らないっていう組織を作るのはすごいリスクがあるからそこにやっぱ気づいてるのか気づいてないのかっていうのはすごいあるけど、でも多分お子さんいるから子供のためにみたいなところになってくると、またちょっと多分仕事の捉え方って多分変わってきてると思う。夫婦でお互いに好きな仕事をし続ける方法、俺はね、俺ね、ないと思う。私もないと思う。やっぱね、好きな仕事をし続ける方法、まあ好きっていうのはさ主観的すぎるから難しいけど、夫婦がお互いにベストな状態で居続けるのって、あるとは思うけど、それは一時的なものだと思う。そうだね。いい流れに乗ってる時と、悪い流れに乗ってる時と、なんかそれがやっぱぐにゅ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 変化していってる感じ、だから20代は俺、30代はあなた、みたいなちょうど波をこうなんていうの、こうしたいよね、お互いがこう平均が取れるようにして、2人でこういっちゃうと2人で下がっちゃうから、このなんでだろう状態ね、横なんでだろう状態、わかるわかるわかる。これが理想や、これ理想、夫婦としては。そうだね。だからなんかお金と幸福度と負担といろんなものがこうなるように、お互いが最高だっていう状況でこういければいいけど、やっぱ俺らの人生トントン説がやっぱあるから。そう何事もそうだよね。友達関係も、家族関係も仕事も全部そう、波があるの、人には。そうね、常にこの五角形はないから、それを2人の力で五角形にしていくっていう。そうっていうイメージをなんとなく考えながら選択を正解にする努力をしていくだけ。お互いにね。そうね。例えば奥さんが青森に続けるっていう道を取ったとしても、旦那さんが奥さんの仕事の方に寄り添うみたくなったとしても、どっちのレール乗っても正解にしていくしかないよね。でなんかどちらかがそれを我慢してる状況だとしたら、なんかそれはさっき言ったこのならないね、横なんでだろう理論があるのでこういうことね。絶対に、逆転もするし、そうこうだからね。こうなったりこうなったりするわけ。片方が我慢するような結果になったとしても、それは5年後10年後、20年後で見たら逆転してる可能性もあるっていうことを考えて、一旦我慢しようって思えるような話し合いができるといいですよね。夫婦でやっぱ歩んでいくときは、何事も横なんでだろう理論を考えると揉め事が少なくなるような気がするね。確かに。わかんない、うまく生きようと思えばね、そういうことな気がする。どちらかがふって上がってる時は支える役割に入って、でもそれは逆転する可能性もあるし、5年ぐらいいっかとか、なんかそういう時間を捨ててるわけじゃないけど、見てろよって思いながらなんか我慢するみたいな期間がある可能性あるよね。夫婦だからね。変に過剰に期待もしないし、過剰に心配もしないみたいな。今はちょっと悪いんだってなったら、じゃあ私が上げてくからみたいな、私が悪い時上がってねみたいな、そういう感じですよね。横なんでだろう理論ぜひご活用ください。はい、じゃあそんな感じでいいですかね。で来週はですよ、ついに50回です。もうこの最近ドラジオも50回もやったって。はい、ということはスペシャルゲスト回ですね。今までどんな人来た？今まではのんちゃんとディズニーを語りました。あとはクララさんとキャリアチェンジについて語りました。次回50回は、友人の新井紀子さんをお迎えしたいと思います。半年前ぐらいにお友達になって、ものすごく仲良くさせていただいてるんですけど、紀子ちゃんのプロフィールをちょっと簡単に紹介したいと思います。
新井貴子さんはパリコレをはじめ海外のショーやキャンペーンに出演。現在も国内外で活躍する現役モデルさんです。現在貴子さんは姿勢、歩き方、食生活など内側から整えるライフスタイルを学びつつ発信中ということで、なんとうちにパリコレモデルさんが来ちゃいますすごいことになりましたね、すごいことになりました。なので貴子ちゃんに、さっきお伝えした姿勢とかを整える運動習慣、あとは食生活っていうところを教えていただく。あとはこういうさ、一般人の私たちが取り入れられるぐらいの、運動法とかを学ばせていただくのと、あとやっぱ貴子ちゃんと私がすごく仲良くなったのって2人ともなんかど根性ガエルみたいなところがあって、目標達成に対するマインドがすごく似てるの。なので、貴子ちゃんもパリコレをとかね挑戦していろんな苦労があったみたいだから、そういう夢に向かうためのマインドセットみたいな、そういうのもお話ししていきたいと思います。なので皆さんからも運動についてとか、あとは食生活について、あとは夢を叶えるためのマインドについて、貴子ちゃんに聞いてみたいよっていうことがあれば、こういうおとりネームをつけてお手紙いただけると嬉しいです。楽しみ。みんな聞きたいこといっぱいあるんじゃないね、いっぱいあるよね。いやすごいから本当に貴子ちゃんのお話いつも聞いてると。来週はそのゲスト会にしていきたいと思いますので、お楽しみにしていただけると嬉しいです。では今週もありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。